はい、トワイライト連邦共和国ウィログです。前回お話ししました、PHS が終わることによって、ワイボンワイルからタダでもらったあのファーウェイの P30 ライトなんですけど、今その P30 ライトで動画を撮影しています。のでお見せすることはできませんが、何のエフェクトもかけてなくて、そのままで撮影してます。でインカメラもですね、2400万画素なんですよ。アウトカメラは、トリプルカメラで、2400万画素の広角と、800万画素の超広角と、それとあの被写界深度の200万画素かな。被写界深度っていうのは、最近流行りの何かこう被写体を撮るときに、背景をぼかす撮影をしたい方が多いですよね。あれ絞りを開放にして、一眼レフだとですけども、絞りを開放にして、中央にピント合わせて、被写体、メインの被写体にピント合わせれば、そうなるんですけど、ただ明るいレンズじゃないと、無理、というところがありますので、一眼レフでは意外と簡単にレンズさえあれば、背景をぼかした写真って撮れますけど、こういう携帯、スマホの、カメラっていうのはマニュアルモードでも絞りは、なんていうんですかね、調節できませんので、そういう被写界深度測定用の、レンズがアウトカメラにはついています。だから合計3つですね。でインカメラは1個の2400万画素しかついてないんですが、ただアウトカメラと同じ画素数なので、自撮り用としては、非常に高い評価があるようです。でこれは文化の違いなんですけども、日本でも、若い女性なんかは気軽に自撮りどこでも撮ると思うんですけど、中国、ファーウェイ中国製ですので、中国はね、やはり自撮り文化なんですよね。中国だけじゃなくて、アジア全体的にそうなんですけど、日本以上に何でもかんでも自撮り撮りますね、どこでも。一人でももちろんですけど、ちょっと友達集まれば必ず自撮り、英語ではセルフィーって言いますけど、自撮り棒も大活躍みたいな、そんな感じなんですね。で、だからインカメラも2400万画素なので、非常に自撮り撮影をよくされる方にはいいカメラなんではないかなというふうに思います。でこの P30 ライトのですね、と前にもお話しましたように、比較したのは、ソニーの Xperia 8と、それから LG の、Android One X5 なんですけど、それぞれスペック的に、魅力がある点と残念な点とあって、まずですね、メモリーが4ギガっていうのはどれも共通だったと思います。でただ、ストレージが64ギガバイトなのはこれだけ、 P30 ライトだけで、他のソニーと LG は32ギガバイトでした。ですので、たくさんアプリを入れていくと、写真撮影用には SD カードを入れないとダメだろうなという感じですが、P30 ライトは64ギガバイトありますので、そこそこそのままでも大丈夫かな、 SD カード入れなくても大丈夫かなっていう、その程度のストレージがあったっていうのが決め手ですね。で、画面も、液晶なんですけどね、有機 EL ではないんですけども、綺麗、液晶綺麗ですね、確かに。でカメラの性能も、前評判というか、もう発売されて1年経ちますけど、評判としては非常にいいっていうのがあったんですが、この P30 ライトの残念なところは手ブレ補正機能がないんですよ、一切。もちろん広角手ブレ補正なんてほとんどついてないと思いますけど、手ブレ補正がないので、ただ望遠でね、
望遠っていうのは、まあ、デジタルズームになるので荒れるんですけど、デジタルズームっていうのは、まあ、普通のサイズで撮ってる中を切り取って拡大しただけなんですよ。一眼レフの望遠レンズみたいに光学的にレンズで拡大したわけじゃなくて、レンズはどうしようもありませんので、そのレンズはそのままで、撮った画像の中を切り取るで拡大するので、どうしても荒れるんですよ。ギザギザが出たりね、ですから、まあ、普通は望遠機能は使いません、拡大はしません、まあ、標準で撮影して、後でトリミングするってことはありますけど、普通はしません。なのでそうすると手ブレがついてないと、きっちり構えて撮らないと、必ず手ブレします。間違いなく手ブレしますというところが一つこの P30i との残念なところ。他の LG とソニーはもちろん手ブレ補正がついてました。もう一つ残念なところは防水機能がない。この P30i とはね、他のは IPX 何だったっけな、6やったかな、なんかとりあえず防水機能はついてます、ソニーも LG もだけど、まあこの P30i とは防水機能がありませんので、水に濡れない方がいいです。とはいえですね、まあもともと開かない仕様ですので、昔みたいにねバッテリー交換できるとかそういう仕様のものではありませんので、まあしかも雨降った程度で壊れることはないので、水辺で使うとかね、風呂場で使うとか、そういうことしなければ別にそれはいいんだろうと思いました。バッテリーの持ちはもう比較的いいと思いますね。まあだから防水機能がないのと、カメラに手ブレ補正がないっていうところが、この機種の残念なところかなっていうところです。だけどストレージが 64GB っていうのはすごく魅力でしたね。その他は、UI、一応 Android の今9なんですけど、多分ファーウェイの UI が上に多分乗っかってるのかな、とは思いますけども、ファーウェイ独自のいろんなアプリが入ってるんですけど、非常に親切な設計ではあると思いますね。Android 独自のオリジナルの、メニューもありますけども、多分ファーウェイが独自に後で入れたような、機能もあるんでしょうね。私の持ってるソニーのエクスペリアも同じ、Android 9ですけど、ちょっと違いますもんね。だったらそういった面では親切に作ってあるのかなというふうに、思いました。あとはですね、またSIMカードを入れる、トレイが、iPhone と一緒でエジェクトピンがないと取れないんですよ。ソニーは爪引っ掛けてピッて引けば取れるんですけど、これは取れませんで、エジェクトピンを挿して押し込まないと出てこないです。で、出してみたんですよ。そうすると、SIM1、SIM2、&SD って書いて、マイクロ SD って書いてあって、元のオリジナルはですね、デュアルシム、デュアルスタンバイ機、なんですね。ただ、Y モバイル版は、デュアルシム、デュアルスタンバイ機能を殺してますので、元々は SIM1 は SIM だけ、SIM2 と、マイクロ SD が配達利用、要はどっちか選択ってことですね。SIM を2枚乗っけると、SD カードは使えない。 SIM1 枚と SD もしくは SIM2 枚で使う仕様がオリジナルっぽいですけども、この Y モバイル版は、デュアル SIM 機能を殺してますので、もう自動的に SIM1 プラス、マイクロ SD という使い方になりますね。これね、殺しちゃったのはもったいなかったですね。デュアル SIM、デュアルスタンバイにしておけば海外に行った時便利ですもんね。
わざわざ殺す必要あったかな、あったのかなという気はしますけど、ただまあ最初からシムフリーなので、海外に行った時には、海外で現地のカードを、シムカードを調達して入れ替えれば使えます。ただその場合は入れ替えなので、日本の電話番号での着信ができなくなります。だからデュアルシムが良かったんですけどね。まあそういったところまでは、考慮されていないのか、あとはもうキャリアの大人の事情ですよね。まあ、そこにもっと安い格安SIMを、入れられて、そっちでデータ通信をされると、もっと容量の大きいデータプランが売れなくなっちゃうという、そういうこともあるのかもわかりません。それはもうキャリアの事情です。まあ私の場合はタダでもらったので、0円なので文句は言いませんけど、文句は言いませんけども、まあ選ぶ時の基準として残念だったところが、そこですね。カメラの手ブレ補正がないのと、防水がないことですかね。あとはですね、まあカメラもいっぱい試したわけじゃないですが、まあ夜景モードとか、あとはまあ HDR、とか、パノラマとか、ラパーチャーって言ってその、さっき言った被写界振動の専用のレンズを、測定レンズを使って、背景をぼかすような写真を撮るやつとか、そういろんな機能が22種類ぐらいって言いましたかね。ぐらいの、まあ、あと AI 機能がありますので、AI 機能が22種類ですかね。で、勝手に判断して、それに最適な設定で撮ってくれるのと、まあ、あとはマニュアルだとか、さっき言ったパノラマだとか、動画のスローモーションだとか、そういうモードが別途ありますので、まあ、必要な場合はそれを使って撮るということですかね。だからまあ、実売価格が1万円ちょっとぐらいなんですかね。安い、まあ、元から安いですけど、3万円ぐらいですので、非常にこう、エントリーモデルには違いないですが、まあ、エントリーモデルにしてはいい出来だなという気がします。まあ、これに手ブレ補正がついていたら完璧だったなという気は、しますけども、まあ、これアップする動画もこの後編集もスマホ上でやって、そのままスマホから YouTube にアップしますので、パソコンも使えませんし、この P30 ライトだけで、撮影して編集してそのまま出しますので、まあ、今まで、前回まで撮影してたのは Xperia XA2 で撮影したやつなので、まあどちらがどうなのかっていうのは分かりませんけども、これは2400万画素なので、私の顔が2400万画素で撮っても仕方がないんですが、まあ今度綺麗なモデルさんと一緒に仕事する機会があれば、ブログ用に試しに撮影させてもらおうかなというふうに思います。まああと残った例の京セラの、これですね、WX04K ですが、どうするかって言いますと、これ実はワンセグついてるんですよ。当時の流行りですよね。もう必ずワンセグがついてる。で、しかも当時はそんなに技術がないので、今ワンセグついてるスマホっていうのは、イヤホンありますよね。イヤホンが、アンテナになってるわけですよ。だからイヤホンを刺さないとアンテナ線がないので受信できないんですが、その当時はそういうことを考えてませんので、アンテナがついてます。物理的なアンテナがここにこうやって伸びますというアンテナがついてますので、これ結構感度がいいんですよ。ワンセグの、ワンセグの感度がいいので、まあどうせもうアンドロイド機としてはバージョンも古いですし、まともにアプリの更新もメモリ不足で、メモリというかストレージ不足でできませんので、ワンセグを見る機械として、ワンセグテレビとして使おうと思えば使えるということですね。はい。それでしか使えません。ので、まあ、非常時のワンセグ受信用として、使おうかなというふうに思っています。まあ、全く、こう使い道がないわけでもないですね。ワンセグとして使う、まあ一応録画もできますので、そういう用途で使おうかなというふうに思っています。
ということで今日は、ファーウェイの P30 ライト、まあ、ただでもらったので文句は言いませんが、選ぶときに、3機種の中から選ぶときに、残念だった点と、それと、まあ、実際に使ってみて良かった点っていうのを、ちょっとまだ2日しか使ってませんが喋ってみました。まあ、また使い込んでいろいろ思うことがあればまたまとめて喋ろうと思います。今日は以上です。今日もご覧いただきましてありがとうございました。